アメ。いかん、ありゃ残され雲じゃ。すぐに嫁をこしらえるんじゃ。その黒雲に名はなかった。空にただ一つ残されたように浮かぶ姿から残され雲とだけ呼ばれていた。巻き くせー、卵が腐った理由指で。兄貴は平気なのか。そぼそぼ匂いってわかんの。チェー、オイラばっか喋ってさ、兄貴だって喋れるようになったんだろ。よし、オイラと話す練習だ。さ、なんか話しかけてみてくれよ、兄貴。ん？へえ、花嫁行列だ。でも、なんか変だな。うわっ、ちょっと待てよ。何すんだおめえ。そりゃこっちだ。めでたい花嫁に矢なんか飛ばしやがって、どういうつもりだよ。めでたくなんかね、姉ちゃんはな、化け物の嫁になりに行くんだ。化け物の嫁だから俺らが止めねえぞ。いねえ、おめえごといいんぞ。まあ待ってって、よかったらその話聞かせてくれよ。おいらたち化け物にはちっとばかし縁があんだ。はあ、あれだ。あそこだけ雲が浮いてら、あれが化け物？そうだ、姉ちゃんが言ってた。あいつは残され雲って呼ばれててな、昔っからこの辺りに現れちゃ人を食っちまうんだってよ。だからこれ以上人を食わねえでくれって、ある時化け物に嫁をやったそうだ。そしたらおとなしく帰ってったんだってよ。それから現れるたんびに嫁をやったそうだ。もし嫁をやらねえと怒って村ごと食っちまうんだ。化け物なのに人の嫁が欲しいのか。それも何人も。姉ちゃんは全員食われちまっただろうって言ってた。化け物の考えることはよくわかんねえな。で、今回はおめえの姉ちゃんが選ばれたんだな。俺は姉ちゃんを助けて、化け物に食われちまうなんて嫌だ。そこでオイラたちの出番よ。兄貴はこれまでいろんな化け物をやっつけてきたんだ。あんな雲イチコロだって。本当か。ただし報酬はもらうけどな、ただ働きはしないんだ。うめえぞ。こういうんじゃなくて、もっと金になりそうなもんだよ。こりゃ殺菌だ。川で拾ったんだ。そんな石ならいっぺんあんぞ。欲しいだけやら。本当か。よし、取引成立。おいらドロロ。おら猿だ。猿？それが名前か。変なの。ドロロも変だ。変じゃない、いい名前だろ。いい名前って言えよ。よくねえから。姉ちゃん、お前、あれだけ来ちゃいけねえって。姉ちゃんを助けに来たんだ。いけないよ、私は。なんでだ。もしかして村のためか。
自分らが助かるために姉ちゃんを差し出してよ。違うよ、私は自分から来たんだ。化け物なんぞにみんなを食わせたくなくてね。お前だってそうさ。俺は姉ちゃんに死んでほしくねえ。いいからお逃げ。まあ待ちなって。はあ、お姉さん、オイラたちがその化け物をやっつけてやるよ。そうすりゃまるっと解決だ。あんたは？それにやっつけるってどうやって？人を食うんならどっかに口とか腹とかあるはずさ。そこをぶったげるんだよ。ほら、兄貴も任せろって。ちげえよ、あいつが来たんだ。なんだこりゃ、今すぐ逃げと。バカ、そんな大声出してると。百鬼丸の視界は一面炎に覆い尽くされていた。周囲に満ちる雲もまたあやかしの一部だった。炎の壁に包まれた百鬼丸は何も見えないという状態を初めて知ったのだ。ムカデだ。とんでもねえデカさだ。兄貴、来るぞ。ここが猿の家か？そうだ、俺は一人で住んでる。一人？姉ちゃんはオラーの姉ちゃんじゃねえ。俺はずっと一人で生きてきたんだ。父ちゃんと母ちゃんはオラーが小さい頃に病で死んじまった。でも平気だ、オラーには山があったから。人は綺麗だ。ここはオラの山じゃなくなったって言ってオラを追い出すんだ。オラに近寄んな。怪我してるんだろ、見せてごらん。山に住んでるって子かい？うん。お猿みたいな顔やね。名前は？名前？自分の名前忘れちまったのかい？猿だ。俺は猿ってんだ。不思議だった。あの姉ちゃんを見てるだけで。腹減ってんのも寒いのも気になんねえ。オラに優しくしてくれたのは母ちゃんだけだ。だからもしかしてあの姉ちゃんはいつかどこかでオラの母ちゃんだった人かと思ったんだ。おっかちゃん
か。猿、その…泣いてる暇なんかはねえよ。姉ちゃんの仇はオラが打たねえと。そうだろう。ああ、オイラだって一度受けた仕事は最後まできっちりやるつもりだ。一緒にあいつをやっつけんぞ。あ、ただな、理由は分かんねえけど、あの雲の中じゃ兄貴は満足に動けねえ。オイラたちだけであいつを何とかしなきゃ。あの雲、前よりでっかくなってねえか。あ、なんだこれ。こら、やつの皮だ。まじいぞ、ムカデってのは脱皮すっと大きくなんだ。大きくってアリよりもか。なんでだよ、嫁をもらったらおとなしく帰るんだろ。昼間のことであいつも怒ってんのかもしんねえ。どうするよ。あいつの弱点は日光だ。雲からお天道様の下に引きずり出せば倒せるはずだ。それならオラにいい考えがあんぞ。やんぞ、猿、ムカデ退治だ。ああ、姉ちゃんの弔い合戦だ。でも燃えないのかよ。ああ、でも問題ねえ。そのまま日の光に溶けちまえ。そんな。ダメなのかよ。兄貴、
兄貴が切った。何したんだ今。炎の壁で視界を塞がれた百鬼丸は矢の当たる音で綾かしの位置を確かめていたのだ。まじいぞ。そうか、音だ。どうする気だ。鼻が戻った。さあ、約束の報酬だ。あ、ありがとよ。なんだよ、この石。この辺りによく落ちてんだ。オイラが欲しいのはこんな石じゃなくて砂金だって。あの金ピカの石。ありゃあれだけど、同じようなもんだろ。そんな。あんたたちのおかげで死なずに済んだよ。ドロロ。ありがとう、ドロロさん。あんたらこれからどうすんの。村で一緒に暮らそうかって。私も一人だから。よかったな、サル。そうだ、名前新しく考えないと。猿でいいよ。ダメ、名前は大事なんだから。なんだか本当の姉ちゃんみてえだな。まあいっか。ドロロ兄貴、これはな、匂いってんだよ。ん？今、オイラのこと、ドロロって。初めてだ、名前呼ばれたの。